こんにちは、ぼっこです。ぼっこラジオへようこそ。今日は2005年8月2日、7回目のぼっこラジオになります。皆さんお元気でしたか？日本の空は少し曇っていますが、私の心は晴れています。ということで、このポッドキャストは日本語を勉強している皆さんに向けて、日本の文化や考え方を優しい日本語でお話ししています。前回のポッドキャストで、日本は世界一ハイコンテクストな国ですとお伝えしました。そこでもう少しそのあたりについてお話ししようかと思います。ということで、今日のテーマはハイコンテクストとローコンテクストって何？です。それでは行ってみましょう。皆さんはコンテクストって聞いたことがありますか？英語ですので私よりも知っていると思うんですけれども、一応説明しますと、コンテクストは英語のコンテキストから来た言葉で、文脈という意味です。つまり、言葉の周りの意味や言葉の背景のことですね。じゃあ、ハイコンテクストとローコンテクストは何が違うのでしょうか？今日は日本と他の国の文化の違いを交えながら一緒に、考えていきたいと思っています。まず、ローコンテクスト文化って何でしょうかっていうことなんですけど、ローコンテクスト文化は言葉でしっかり伝える文化です。例えばアメリカやドイツなどがローコンテクスト文化に近い国と言われています。これらの国では自分の気持ちや考えをはっきり言葉にして伝えることが大切です。なので、はっきりイエスかノーを言いますし、何が欲しいのか、どうして欲しいのかもしっかり言葉で伝えます。例えば、私はステーキが食べたいです。とか、この仕事はあと3日かかります。とか、その意見には賛成できません。というように、誰が聞いてもわかるように明確に話すことが多いです。それに対してハイコンテクスト文化とは、どんなことでしょうか？ハイコンテクスト文化は言葉に出さなくても空気を読んで伝える文化です。日本や韓国、中国などがこのタイプに近いと言われています。日本では言わなくても分かってほしい、気づいてほしいという気持ちが強いんです。だから、はっきり言わないで曖昧な言い方をしたり、表情や空気で伝えようとすることが多いんですね。例えば、ちょっと難しいかもしれませんねと言ったときに、本当の意味はできませんですとか、今日は厳しいですね。本当の意味は間に合いません。考えておきますの本当の意味は多分やりませんなどと、こういう言い方で日本語はよく聞きますね。もちろんハイコンテクスト文化とローコンテクスト文化、どちらがいいとか悪いとかっていうお話ではありませんよ。
それではどうして日本はハイコンテクスト文化なのでしょうかという点についてなんですけど、いくつか理由がありますが、一つは集団を大切にする文化だからです。日本ではグループの調和や他人の気持ちを大切にする考えが強いんですね。これらを他の言い方で言うと和と言います。ですから自分の気持ちよりも周りの人がどう感じるかを大事にします。そのため言わない方がいいことはあえて言わない。きついことは優しく言う。こういうコミュニケーションが多くなるんですね。ハイコンテクストで間違いやすい点についてお話しします。でも日本語学習者の皆さんにとってハイコンテクスト文化ってちょっと難しいですよね。なんでかというと、言ってもいないことも、理解しなきゃいけないんですもんね。例えば先生がレポートできたら早めに出してくださいねと言ったとしますよね。これはローコンテクストの国では出しても出さなくてもいいという意味に、聞こえてしまうかもしれません。でも日本ではなるべく早く出してくださいという場合、そうですね、1日2日とかの間には出してくださいという意味になると思います。また来週の会議、来られそうですかと聞かれて、行けたら行きますと答えるとき、この場合は、本当は行きませんという意味の場合もあります。行けたら行きますに関しては前回のポッドキャストでお話ししましたよね。前々回かな。興味のある方は、そちらも聞いてみていただけたらと思います。なのでこういう言葉をそのまま信じてしまうと、違う意味になってしまうこともあるかもしれないんですね。じゃあどうすればいいのでしょうかということなんですけども、日本で生活したり日本人と仕事をするとき、こんな風に考えるといいですよ。言葉だけでなく表情や言い方、タイミングをよく見ること。次が曖昧な表現の裏にある本当の気持ちを考えること。三つ目がわからないときは、聞いても大丈夫です。例えば、すみません、それってどういう意味ですかとか、これはやった方がいいですかなどのように聞いてみましょう。日本人も、わかりにくいところは、ちゃんと説明、してくれると思いますよ。ハイコンテクストとローコンテクスト、どっちがいいのでしょうか。先ほども言ったんですけれども、これはどちらが良くてどちらが悪いということではありません。文化が違うだけです。ローコンテクストの国ははっきり伝えることがマナーです。ハイコンテクストの国では相手の気持ちを考えることがマナーです。ここで大切なのは、それぞれの文化の違いを知ってお互いにリスペクトすることですね。今日はハイコンテクストと
ローコンテクストについてお話ししました。日本の文化を知ることで、日本語の使い方ももっと深く理解できますよね。もしこんな時、日本人はなんで何も言わないの？とか、これはどういう意味なの？と思ったら、遠慮せずに聞いてくださいね。このポッドキャストが皆さんの日本語学習のヒントになれば嬉しいです。それでは今日はこの辺で。最後まで聞いてくださりありがとうございます。また次のぼっこラジオで会いましょう。ぼっこでした。このポッドキャストが、少しでもいいと思っていただけたら、チャンネル登録、いいねボタン、高評価をお願いいたします。